はい、どうも、カズシドです。タイトル通りでございます。そういえば、皆さんにお聞きしたいことがあるのですが、今、何人ぐらい亡くなりましたっけ？その前に、そうだ、本題に入る前にチャンネル登録の方よろしくお願いします。ちなみにライブ配信ね、3000人でやる予定だったのですが、今思ったんですよね、2500人でやっちゃおうかなと思ってですね、やっぱりなんかこういうのって早い方がいいかなと思いますし、ライブ配信やった方がなんかチャンネル登録増えるかなって思ってきたので、まあその話はちょっと後でにしましょうか。では本題に入ります。まずこちら、ドン。どのような処罰を受けるつもりです？白洲さんに1点だけお願いがあります。昨日検証に参加したものですが、帰ってきてから急に苦しみだし息を引き取りました。90です。ずっと行かなきゃよかったと後悔を口にしておりました。じゃあ行かなきゃよかったじゃん。いやー、でもしかしここでまさかのボスアンチニのね、ハッカー亡くなってちゃいましたね。いや、展開が早くてちょっとびっくりしましたよ。そうそうそう、またねここで言いますけど、これマジで忘れたんですけどね、今まで本当に何人亡くなりましたっけ？そしてもう一つ怖かったことがあるんですけど、こうやってね、もう人が亡くなっているのにね、白洲さんが平然と言ってて、白洲さんちょっと俺あまりにも白洲さん慣れすぎちゃってませんか？怖かったんですけど。白洲さん、もっとね、驚いた反応しないと、もうこちらが怖いので、やっぱり皆さん、慣れって怖いですよ。ほんと、慣れって怖いですよ。そして次はこちら、ドン。そう、新幽霊が現れましたね。あれ、俺最初、影さんかと思ったんですけど、あの幽霊は何なんだろうな。また新幽霊が出てきましたけど、まあそのうちわかるからいっか。そして話を進めていくとですね、白洲さんがいろいろな幽霊に謝ってましたよね。これからは幽霊のことですね、その幽霊たちのことを信じましょう、白洲さん。そしてボスアンチニハッカーはやはり赤女が原因でしたね。倒しても倒しても出てくる赤女、本当にやつはしぶといですね。でもこの後のシーンが良かったですね。それがこちら、ドン。武士さん、三刀流の次は斬鉄剣ですよ。皆さん知ってますか？ファイナルファンタジーのオーディン知ってますか？これ知ってればわかると思うんですけど、僕はそのオーディンを思い出しちゃいましたよ。ただしね、多分何度も何度も赤女はね、復活しますし、人を利用したりしますのでね、まだまだ赤女に関しては続きそうですね。はい、今日はこんな感じでしたけどね。そうなんです、ライブ配信の件なんですけど、まあ、今思えばね、やっぱりまあ時間とかっていうのは待ってくれませんからね。逆に3000人じゃなくて2500人でライブ配信やって、そこからちょこちょこね、まあ、1、2週間に1回ライブ配信やってけば、おそらく3000人とかそっちの方が早いんじゃないかって、近道じゃないかなと思ってて、いや、皆さんどう思います？そっちの方がいいかなと思ってるんですよね。2500人だったら、あともう少しですしね、あと200人ぐらいか。まあそれがね、まあ、いつ日か分かりませんけど、まあ多分来年には行くかなと思ってますのでね、2500人の方がいいかなと思い始めて、来ましたのでね、まあ、もしよかったら皆さんコメントの方お願いします。多分そのつもりでやっていこうと思ってます。2500人でしたらね、あともうちょっとなのでね、はい、今もうモチベーションも今高めてる状態なのでね、もしよかったらよろしくお願いします。はい、それではいつも通りですけどね、もしよろしければチャンネル登録の方よろしくお願いします。そしてグッドマークですね、グッドマークの方もぜひともお願いします。アドレスのコメントです、コメントの方をどうしてほしいお願いします。最近コメントいっぱい来ております、本当にありがとうございます、いつも感謝しておりますですね、これからもいろいろとちょっと頑張っていこうと思ってますのでね、ぜひとも応援お願いします。それでは皆さん、また次回の動画でお会いしましょう。いってはい、どうも、カズシドです。今ここトイレと、でもね、ここね、今すごいさ、綺麗になっちゃったの。前は、古い時はやっぱここでもなんか出るって話を聞いたけど、お前頭でかいな。それで、頭でかかった、今ちょうど俺の頭の辺にあって、うん、まあここは防空壕ね、やってるところだから、はい、そう、あそこのさっきのところ続いてるの、うんうんうん、反対側ちょうど、はい、実はね、最近ね、心霊 YouTuber さんがね、よく使ってる
おもちゃなんですけど、まあおもちゃというかね、おもちゃですね。はい、それがこちら。じゃじゃーん。これ皆さん知ってます？このおもちゃの名前はマネマネお猿と言います。はい、何で使われてるかと言いますと、こんな感じです。こんな感じです。どうも和志郎です。どうも和志郎です。真似してますか？真似してます。あれ、はい、どうも、カズシドウです。今日もですね、なんと心霊スポットに来ました。で、この名前なんですけど、3分間トンネルです。多分ね、皆さん結構ね、ご存知な人もいますけど、ちょっと3分間トンネルに来ました。現在ですね、3分間トンネルは、その中には入れないっぽいんですよ。でも説明今とちょっと読ませていただくと、観音崎自体も心霊スポットとして有名ですが、必ず話題に上がるのがこの3分間トンネルです。スイッチを入れると3分間だけ、明かりがつくことからこの名前が呼ばれてます。でもね、実際ね3分じゃないらしいよ。だいたい1分か2分らしい。なんか前入れた時はね。で、なんかね、中にね牢屋みたいなのがあるみたいで、なんかね、あの取り憑かれたらいう人はなんかね牢屋を舐め回したりとか人もいたらしいよ。そういうなんか現象があったみたいで、実際に横須賀ではランキング4位なんですよね。4位に入ってるんですよね。うわぁ、合ってます？はい、見てください。ここが3分間トンネルです。やばいやばいやばい、奥何も見えないよ。これがスイッチで、多分これ押すと電気がつくのかな。今使ってもいいのかな。一回つけてみようか。3分間トンネルいいですか？これわかんない。あ、ロックかかってます。あ、ロックかかってるね。多分今使えないのかもしれない。では早速やらせていただきます。どなたかいますか？今なら話せますので、もしよかったら話してください。ごめんね、今話の途中ね。あ、ちょっと寒くなんなかった。俺感じてる。ちょっと今寒くなって、なんかちょっとね、雰囲気変わった気がする。ごめん、なんか俺ちょっと感じてきた。いや、俺冗談だけど、明らかにちょっとさっきよりか寒い。お、急に、どうした？ポコンってなってる。え？ポコンってなった。何？音？ポコンって。どこで？いや、これなったじゃん。俺この辺から聞こえましたけど。そうそう、俺ここ。ここだよね。え、俺何にも聞こえなかったけど。え、それではスイッチ入れました。どなたかいらっしゃいますか？LINE スタンプ販売中。